してくれました。やばい、こぼれる。やばい。フライングやん。これはフライングじゃない、これは。これホーンやこれ。よいしょ。じゃあ乾杯いただきましょう。うまい。毎日の撮ったんやばい。もう本当ね。やばい。年末実はとっくに岩倉ダムの時に実はアツヤ君と撮もうやってる影していたっていう、そうへそう、アツヤ君に撮ってもらったりして、あ、そうなんだ。あれがやっと今になってこれそうなんだ撮影できたっていう。あれが大好きです。それ家だな。うっそー。家なんですよ。今度遊び行かして。あでも埼玉でしょ。埼玉まで行ってきたなあれ。そう。あ、行きました。それ。これ使えるでしょこれ。ハリーポッター見すぎてさ。ハリーポッター見てたからね。ハリーポッター見すぎて。あ、でもこれだったらいいね。ありがとうございます。オッケー。なんかすげえ締め顔してる。なんで私だけ。夕飯仕込まんといかんかな。
よしよし。
OK です。ありがとうございます。以上です。ありがとうございます。ああ、美味しい。うわ、美味しい。ザワッチさん。濡れてきた。キャンプ